7、8、9、10、くしゃみくしゃみ出た。くしゃみ助からん。白茶でくしゃみ助かるを言うでない白茶でやめなさい。白茶めやめるんだ。 YouTube のコメントで YouTube のコメントで言いなさい白茶助からない。もう共感性周知みたいになっちゃうから。そう、言われて恥ずかしいじゃなくて、言ってる何言ってるのこの人って意味で恥ずかしいやめなっつって、陰キャだからやめなって